昨晩狐がまた現れました。朝方にも正体不明の動物が現れました。最初は21、57に尻尾の少し切れた狐が現れました。2回目は3、43また狐が現れました。今度は尻尾が切れていないようです。22時前の個体とは違う個体のようですね。4、57にまた正体不明の動物が現れました。目だけが光って見えています。どうも狐のようですね。
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。